はい、こんにちは。今回は、この、でかい数ですね、111,556 という数の、今後を外してください。これは、ある整数になります。何でしょうっていう話です。で、今回は多分ノーヒントだとさすがに厳しいと思うので、ちょっとヒントをつけたいと思います。これルートの中身、111,556 についてですね、これを、なんか2乗の形で表したいんですが、2乗の展開公式ですね、 A たす B の2乗、これが、こういうような公式がありますから、こいつをですね、なんとかこの形で見なせないかなっていうような、見通しを持って計算をしていきましょう。なので、これですね、111,556 ということで、これはですね、こんな見方ができます。1が、6回あって、こっちに444ときて、で6のところはね、さらに1個という形、こんな風にばらすことができて、こいつをこの形で見なせないかなということで、ちょっと考えてみてください。では、3秒後から解説をしたいと思います。はい、それじゃあ解説をしたいと思います。この形にしてですね、あとこういう形にね、あの A2 乗、こっちはなんとかの2乗、後ろをなんとかの2乗、ね、真ん中を2倍のっていうような形でね、見なしたいわけですけど、このままだとちょっとまだ使いづらいので、これちょっと9分の1でくくってあげて、こっちこの辺をですね、99999っていう形にします。10のなんとか乗って形で、表すためにですね、こんな変形をしたいと思います。こっちは、9の444ですね、足す9という変形になります。そしたらこの部分ですね、これが10の1,2,3,4,5,6 10の6乗、引く1という形です。で、こちら側ですけれども、これは、4×999 と考えて、これを、4×10 の3乗引く1というふうに考えましょう。そうすると、こんな感じでまとまります。はい、10の6乗を最初持ってきて、4×10 の3乗を次持ってきます。で、定数はマイナス1引く4ということで、マイナス5なんで、こっちがプラス4という形に変わります。この形にすると、10の3乗を、まあ、1つの塊だとみなすことで、先ほどの展開公式が使えます。こちら側10の3乗の2乗という形になっておりますので、これは10の3乗足す2の展開の形になっています。はい、こんな形ですね。はい、この形まで持ってくると、あとはじゃあこれ両方ね、ルートを取ってあげることで、この計算ができます。これ分母が、3になって、分子は、これ2乗を取ったものです。10の3乗足す2という形です。そしたら分子がこれが、1002ということになって、でこれね、和が、3の倍数ですから、これ3で割り切れます。3で割ってあげると、334という形になります。まあ、こんな感じでですね、こういう特徴的な、式の形の場合に、2乗の展開をこうやって作るというところですね。ちょっとなかなか思いつきづらいところではあるんですが、一応こんな風にできるということです。で、今回ですね、これが、全体で6桁で、こちら側が、まあ、3桁ということで、こんな風なものができましたけれども、これ一般にですね、この6のところを、まあ、2n 桁で、3のところが N 桁、ね、111って半分まで1が続いてきて、で、後半は5がずっときて、最後6っていうような形ですね。こういうような場合についてはですね、この部分がまあ N ということで、3333ときて、最後が4というような数字になることが知られています。今やったのと同じような計算をすれば大丈夫です。だから例えば、111,11,5,5,5,6 みたいな、場合は、今と同じような要領でですね、4桁の数字で、まあ、333ときて、最後が4になるというような、ことができます。はい、じゃあ今回はちょっと気づきにくい、ちょっと展開、気づきにくい、ルートの外し方ということで一応紹介しました。この 1が続いている数についてはですね、まあ、このように9でくくってあげると10のべきを作ることができるっていうのは、まあ、今後、なんかのね、今後いろいろやる上で、知っておいてもいい知識なのかなと思います。はい、じゃあ今日はこれで終わります。ありがとうございました。